ちょっとゆっくりやってみようか。いきます。いっせーので、チャーチャカチャチャーチャカチャチャチャ1、2、3チャシェイクブンブン1番2番3番ララララロンガージャンズンズンズンは横縦とかレッツゴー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  OK よし曲でいきます。いくよ。入れるかな。カモン。